私たちが鹿児島へ来た一番の理由は、ここ、知覧を訪れたいと思っていたからです。知覧は、戦争が終わる前のわずか数年間、多くの若者たちが二度と戻らないと分かりながら、日本を守るため、空へと飛び立っていった場所でした。第二次世界大戦の末期、日本本土を守る最後の最前線となったのが、ここ鹿児島でした。当時の鹿児島には、陸軍、海軍合わせて数多くの航空基地が置かれ、これらの飛行場から兵士たちが操縦する特攻機が連日南の空へと飛び立っていきました。特攻隊とは爆弾を積んだ飛行機で敵艦に体当たりする生還を前提としない作戦に参加した部隊のことです。出撃した多くはまだ20歳前後の若者たちでした。私が驚いたのは彼らの多くが志願して特攻隊に入隊していたという事実です。戦争の窮地に立たされた時、同じことが自分にできるのか、そう考えるとただただ頭が下がる思いでした。知覧特攻平和会館には復元されたゼロ戦や特攻隊員の宿舎であった三角兵舎が残されています。また特攻隊員の遺書や手紙、写真などの遺品も数多く展示されています。元東京都知事で作家の石原慎太郎さんの言葉が刻まれていました。トメさんは知覧で富谷食堂を営んでいた女主人です。ここから歩いて数分の場所にある食堂で、出撃を控えた特攻隊の若者たちに温かい食事を振る舞い、話に耳を傾け、時には実の子のように叱り励まし続けた人物です。この富谷食堂もこの後実際に訪れていますので、改めてご紹介したいと思います。平和の鐘、心を込めて鳴らしてきました。ここは亡くなった人たちを静かに悼み、その深い悲しみの中で国や民族の違いを超えて世界中の人が平和に生きられることを願う場所です。特攻隊員たちの魂を蛍に重ねて表した慰霊碑です。特攻隊員が帰ることはできないと分かった上で出撃した、その覚悟が刻まれた石碑です。入館料大人500円、小中学生300円、共通券もあるので、自分の目的に合った券を購入できます。ロビーとゼロ戦展示室以外は撮影禁止です。ロビーでは知覧特攻隊の歴史ビデオが上映されています。売店もロビーにあります。ゼロ戦展示室、零式艦上戦闘機5型、昭和20年、エンジントラブルによって鹿児島県指宿市の沖合に不時着し、35年の時を経て海底から引き上げられました。ボロボロになった機体は戦いの激しさだけでなく、平和への長い道のりを象徴しているかのようです。今ここにある意味、それは過ぎ去った過去をただ悲しむためではなく、二度と悲しみを繰り返さないでほしいという未来への希望なのかもしれません。この先は撮影禁止ですので、動画での案内はできませんが、館内では特攻隊員が家族に宛てた最後の手紙などが多く展示されていて、それを読むと
涙が止まりませんでした。外に出て三角兵舎へ行ってみます。松林の木漏れ日の中にひっそりと佇む三角屋根の建物。ここは三角兵舎です。特攻隊員たちが出撃までの最後の数日間を過ごした宿舎です。敵の目から逃れるために半地下に作られた薄暗い室内です。ここで彼らは故郷の家族へ最後の手紙を書き、仲間と肩を寄せ合い、時に笑い、時に涙しながら今後の日本の平和を語り合ったといいます。明日をも知れぬ命を抱えながら、彼らが最後に見た夢は何だったのでしょうか。この場所で隊員たちは何を語り合い、何を思っていたのでしょうか。特攻平和観音堂です。ここには特攻隊員たちの身代わりとなって苦しみを引き受け、彼らを極楽浄土へと導いてほしいという願いを込めて、特攻平和観音像が安置されています。建立を呼びかけたのは、隊員たちを我が子のように見守り続けた鳥浜とめさん。最後はお母さんと呼んで飛び立っていきなさい。その温かな慈愛の心は今もこのお堂を包み込んでいます。ここに立つと不思議と心が澄み渡っていきます。私たちはこの静寂を守り続け、彼らが愛したこの日本の空がいつまでも青く穏やかでいられるように、そう願い続けていきたいと思います。この飛行機は初等練習機として航空自衛隊防府北基地で活躍していました。その後、平成17年に用途が廃止され、知覧町が借り受け、ここに展示されています。母の像。特攻隊員の像。知覧町護国神社。特攻平和会館から車で数分のところにある知覧武家屋敷庭園に来ました。画面に映っている QR コードを読み取ると、一つ一つのお屋敷の説明がスマホから聞くことができます。ちょうどイヤホンも持っていたので、この説明を聞きながら屋敷を巡り、理解を深めながら見て回ることができました。この庭園の入場券売り場は数カ所あります。私たちは一番端のお屋敷の近くに車を止めて、ここで入場券を購入しました。森重検定庭園。入場券を告知する場合、駐車場は無料になります。大人530円、小中学生320円。切符を購入するとパンフレットをもらえます。そのパンフレットが入場券になります。7つのお屋敷が見学できますが、ここが最初のお屋敷です。知覧武家屋敷群の中で唯一池に水をたたえた庭園です。計算し尽くされた石の配置は荒々しい自然の険しさを、一方で池を泳ぐ魚や水面に浮かぶ光は穏やかな日常を表現しています。庭園の一角にあるカフェデホさん。コーヒーやケーキなどがいただけます。
佐田直忠氏、住宅。この庭園の最大の特徴は、背後にそびえる母ヶ岳をあたかも庭の一部であるかのように取り込んだ借景の美しさにあります。優雅さと女性的なしなやかさって知られる佐田民子庭園。巨石を配した力強い庭園が多い知覧の中で、どこか優しく洗練された空間構成が特徴です。知覧武家屋敷群の中でもひときわ勇壮な佇まいを見せるのが佐田美船亭庭園。ここは他の庭園よりもひときわ大きな巨石が使われており、まるで山そのものを切り取ってきたかのような迫力が魅力です。知覧の武家屋敷を歩いていると、少し不思議な形の建物に出会います。それが鹿児島独自の建築様式、知覧型二つ屋です。お客さん用の部屋とキッチンがある家族の部屋、2つの建物をくっつけたユニークなデザイン。知覧名物の十の字そば。特徴は太くて短い麺。実はこれこそが古くから鹿児島で親しまれてきた田舎そばのスタイルなんです。十割そばです。かけそばとざるそばを注文。つなぎにたっぷりの山芋を使い、地元の素材だけで打たれたおそばは口に運ぶと素朴な土の香りと力強いコシが広がります。平山良一邸の庭園。まるで本物の山をぎゅっと凝縮したような力強さが魅力。後ろに見える母ヶ岳とのコラボレーションはまさに芸術。平山勝美庭園は工事中でした。最後は旧西郷庭園。西郷という名にあの西郷隆盛を思い浮かべる方も多いかもしれません。実はこの西郷家、隆盛との直接の血縁はないとされていますが、知覧島津氏に仕えた非常に格式高い家柄でした。庭園の奥に配置された巨石のラインが背景にそびえる母ヶ岳の山影と見事なまでに重なり合っています。次に向かったのは庭園からすぐの蛍館富谷食堂。ここは特攻隊の母と呼ばれたトメさんが営んでいた食堂の跡地に復元されたものです。入場料は大人500円、子供300円。駐車場は裏手の通り沿いにある市営軍駐車場を利用しました。富谷食堂では語り部でありトメさんのひ孫にあたる館長さんからある特攻隊の教官にまつわる話を聞き、深く心を打たれました。その教官には奥さんと子供たちがいました。詳しく語ることはできませんが、その家族との関わりの中で生まれたとても切なく胸に残る物語です。戦争という時代の中で人が背負わざるを得なかった思いを深く考えさせられました。さまざまな思いを胸に知覧を後にし、今日の宿泊地である霧島へと北上します。今日の宿泊先はラビスタ霧島ヒルズ。
霧島の深い緑の中に現れる、まるで南欧のリゾートのような佇まい。お部屋はラビスタフォース。ツインベッドのお部屋が2つあります。洗面台も2つあります。全室に備えられた天然温泉の露天風呂で、夜風を感じながら湯あみを楽しむ贅沢。窓からは晴れていたら桜島が見えます。ホテル1階にあるレストランアリアセレーナで夕食をいただきます。本日のメニューはこちら。明日はエビの高原からのスタートです。続きはチャンネル登録をして3日目の動画でご覧ください。